じゃあお願いします。その次に塩川に6000石という石高を与えたのは、若松のお城からすれば、一番のお城は、猪苗代の亀ヶ城なんですけど、亀ヶ城の話は後でいたしますけど、先に千代川に6000石で、猪苗代の亀ヶ城は後、蒲生氏郷から、忠里の時代に猪苗代は、1万石という石高をもらってる。だからそのもらう間の石高は会津では塩川が6000石、唯一6000石ですね、非常に貴重な石高だったと思う。これは6000石っていうのは、そのお城が管轄する、米の取れ高で計算してますから、6000石のお米をね、塩川近隣ってかこの辺で作ってたお米の取れ高だと思ってください。だから塩川は、まあ後に船音の、町になってきますけど、それ前からそのお米を非常に産出してた場所でもある。この時代はもうまだ船運始まってませんけども、星野正幸も非常にね、注目をしてたんではないかなと。星野正幸から今度次の時代、松平一族が、御殿場に遊びに来たり来て、そういう歴史があって、非常に塩川から古き時代から栄えていたんだなというのが、歴史を読んでてつくづく感じております。以上。